¡Gracias!
皆さん、こんな寒空の中、本当にありがとうございます。ありがとうございます。大丈夫なんですか皆さん。こんなちゃんとお正月しましたか。 1,2 でやって、あ、レコ大見て、紅白見て、カントラ TV 見て、 1,2 はおのおの過ごし、3日はラグーナに集合。最高な年明けですね。ありがとうございます、まあ、ラグーナミュージックフェスということで、寒いですか、大丈夫ですか。なんかさ、ちょうどいい具合に影ですよね、そこまで。これかな、これのせいか。寒いですか、大丈夫ですか。ちゃんと着てきましたか。ありがとうございます。あの、まあ、一応この辺までは寒くならないように、できるだけ皆さんが体を動かせるような曲を。だってもう最初からバラード続いたらもう凍えちゃうじゃない。まあまあまあ温まってきたかなと。あとは衣装もね、私はもう完全にコートをひたすら着替えるっていう。でもちゃんと作ってもらったね、さっきの衣装も、これも作ってもらって、これはここかな、あと手袋も作ってもらって、もう今一番心配なのは、今日配信も DTV さんでしていただいてる生配信を、結構下から撮られてて、結構鼻水がもうめちゃめちゃやばくて。大丈夫、あ、すごい、 DTV の配信を見せてくれてる人がいる、ありがとうございます。画期的。なんかお母さんは設定が難しくて見れないらしい。DTV 加入のもうお母さん本当にね、もう基本のキーから文字の打ち方も教えなきゃいけないし、絵文字の使い方も分かんないし、お母さんは仕方ない。まあまあまあ、まあ、仕方ないということで、どうですか皆さん、今日でも初野外ですよね、一人のソロライブ、やっと念願の。まあもう何度も言ってますが、ちょっと私が想定してた野外はあの夏の青空の下、 T シャツとかでさ、何何、青空はある、よかった。もうこれ雨だったらマジで地獄だったと思う。よかった、皆さんの日頃の行いがいいからですよね。本当にありがとうございます、ありがとうございます。だってあさって雨らしいですよ、 SKE 行く人どんまい。いや、雨が伝説になるパターンもありますからね。今日は良かったです。レイニーデーを久しぶりに歌いながら、こう雨だったらマジでシャレにならないなと思いながらやってたけど、まあまあ晴れの中で歌えるって良かったなと思うんですけども、じゃあちょっとサイリウムを、なかなかお昼だとやっぱり色がまあまああるのは分かりますけど、サイリウムを使ってちょっと皆さんと盛り上がっていきたいなと思いますが、ここでね、今日のね事件発表していい？いつも私のそのサイリウムを持ってきてくれるスタッフさんに、あの外でやるので何色が一番見やすいかちょっと分かんないので、前もって調べておいてもらっていいですかって、前もって年末から頼んでたのに、やばいやばい、もう頼んでたのに、そのスタッフさんがなんと雪林だるまのサイリウムを忘れて、ただのサイリウムが用意されてます。どどどどど。もうそのスタッフさんは今そこで土下座をしております。あと多分気持ち程度に、これ雪林だるまに見えるかもと思って星のやつも置いてある。じゃあもう仕方ないから星のやつでやりますよ。もう仕方ない。みんなだったらこれが雪林だるまに見えてくるでしょうきっと。まあ持ってない方も手で一緒に。貸してあげる、ありがとう、大丈夫。やってほしいか一緒に、ありがとう。持ってない方でも、私の曲でもう何度もやってますけども、ジェラシーパンチという曲がありまして、一緒に、待って、鼻水マジでやばいんだけど、を一緒にやりたいと思います。まあ、軽めに説明しますと、サビだ、違う、サビじゃない、 B メロでこのよくあるパンパパンフーパンパパンフーをジェラシーパンチにかけてパンチをすると、目の前まで来たしパンチパン、ジェラシーパンチ、強力パンチ、お、完璧、見決められた、サビいきます。サイリウム持ってない人も手でこっちから、いい友達よ、もう完璧だからいいや、大丈夫、ありがとう。ありがとうございます、ありがとうございます、多分初めてやった人も
もいるかもしれないけど対応力が半端ないからサビはこうやって振って一緒に。でも難しいところがあったんだ。いつも悪いのはパンチ、僕なんだパンチ、ゆるいけるね、いけるでしょう。今日生配信も入ってますから皆さん映りますからね。あ、顔は大丈夫多分、うん、じゃあちょっと待って、手袋って結構大事なんだ。よし、え、なに、あ、色ね、ピンクあるの、ピンクない、あ、でも青見やすい、あ、微妙、どうする、青、じゃあ青にしよう、私はピンクだけど気にしないで。よし、じゃあよろしいパンツと続けて何曲かいきますので、皆さん準備はいいですか。よし、それではみんなで盛り上がっていきましょう。ジェラシーパンチ、
Thank you.
I love you.
毒しているんだ。辛くなるだけの恋のウイルスは洗い流してしまおう。失礼をしたその数だけ人は誰かと出会うんだ。その不安に負けないで。
寒くなるパートでしたがバラード曲を中心にお届けしましたけども、皆さんいかがですか、楽しんでますか？ありがとうございます。ちょっとね、ジェラシーパンチからずっと続いてましたから、このやっぱ野外ということをちょっと意識して NGT の新曲の世界はどこまで青空なのか、もう本当に天気を本当に祈って、まあ、青空でね、本当に雲もほとんどないような綺麗な青空で、世界はどこまで青空なのか、あとは、まあ、そろそろね、日も傾いてきてる中のグリーンフラッシュ、これがもうやりたかったので、まあ自己満ですけどね、まあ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 、外でねグリーンフラッシュ歌う良さもあるかなと思いますが、なんかさっき着替えに戻ったら、あ、いつもより意外と MC 短めでもっともっと喋っていいですよって言われたので、まあちょっと寒いと思いますけど皆さん大丈夫ですか？じゃあ一回、じゃあ30回もも上げしませんかちょっと距離取って、まあこのぐらいでもいいので、いいですか？絶対あったかくない。いきますよ。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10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 、いやもう本当おじさんサボってる人いるからねえ、あったかくなった？大丈夫。テンション上げていきましょう。体ちょっと動かして、寒くなっちゃいますからね。ということで、やってきてますけども、あとはね、まあ、ゆきりの曲は最後まで迷ったんですけど、まあまゆもが31日に卒業して、まあ、2人で歌うことは、まあ、しばらくはまあ絶対ないと思うし、でもすごく好きな曲で、まあ、まゆちゃんが卒業してもお互いに頑張っていこうと、あとはまゆちゃんがいなくても私はこうやって1人で歌えるよっていう、まあ、強がりですけども、そういうちょっと意思をね伝えたいなっていうのもあって、ちょっと1人で歌ってみたんですけど、まあいいですよね、いい曲ですよねありがとうございます。なんかありがとうございます。外で歌ってるとなんかいろんな曲が新しく聞こえるというか、そのなんか空って出てきたり、いろんな歌詞にあって、待ってマジで寒い、風止まって、ほんと海が近いんですよからね、ここね海でね撮影した、あこれ違うか、なんかね写真集みたいな、あのミニ写真集みたいなやつを今回出した、え買った、本当に大人に怒られるかもしれないけどちょっと割高じゃない分かってる、こっちは分かっててやってる、でもわざわざ、あ前回ラグーナでアコースティックライブをやったんですよ、その前日に、そうそうここに来てちょっと1日かけて撮影したんですけど、まあ丸1日かけて撮影したので、何サイリウムを忘れた、スタッフさんがここ、あ、乗せて、顔、まあ、見えてない、大丈夫ですよ、これね、これをね、これは海のところで、この辺は全部海のところで、いつもグラビアをね撮ってくださるカメラマンさんに撮ってもらったんですけど、まあ開けたらみんなが買わなくなるので開けはしませんがあとタオルとかいろいろありますけども、あ、バンド紹介しましょうかね、こんな寒い中、私より絶対大変ですよね。本当っすよ、マジで。このサングラスをかけてる、本当っすよと文句を言ってるのは、前回のラグーナのアコースティックの時もお世話になりました、ベースの
何で通しましたっけ。えレフティさんで通し、宮田レフティ、宮田さん、え宮田さんだよ。宮田です。どうも。え何何え何撮ってって言ってる。いやちょっとこれあのちょっと一心上の都合で今日撮れないんですけど。あーなるほどね。あ、はい、そう配信、配信があるからだ。そうカメラ、普段は顔を出してないんですよね。そうなんですよ。顔出ししてないから、だからさんぐらい私急になんかいかつくなったと思ってそういうことだったんだ。そうなんですよ。なるほどね、顔バレ防止、確かに前回そのラグーナで一緒にやった時にあのツイッターとかで宮田さんのファンの方が、はい、え宮田さん顔出してたんですかみたいな、見に行けばよかったみたいな。まあ、確かに宮田さんのファンが私のラグーナをなかなか何も知らなくて来ようとは思わないけど、もしかしたら今日いるかもしれないけど、いるけど残念ながら顔がね、はい、隠す、まあ、中途半端に出てる状態、ね、ちょっと出てる、はい、なんかでも全はなんか6割方はなんかちょっと見えてますよ。そうですね、なんかアキラ 100% みたいな5% と思いますけど、宮田さんです、はい、よろしくお願いします。明けおめ、明けおめ。そして皆さんはちゃんとは今日初めてですよね、一緒にはライブ。そっとドラムのいっちゃんです。いっちゃん、いっちゃん、いっちゃん情報は、そうですね、食いしん坊です。食いしん坊っぽい。好きな食べ物は、好きな食べ物は何ですか。ショートケーキいい、いい、見た目とのギャップと私の曲をかけてくれてる素晴らしいいっちゃんです。よろしくお願いします。そしてキーボードのまぼちゃんです。まぼちゃんですよね。まぼです、まぼです。まぼちゃん、なぜその心は本当はまなみなんですけど、北村まなみという普通の名前があるんですけど、はい、あのまなみがマーボーになって短縮されてマーボーになりました。まなみがマーボーになってるくらいがすごい謎だけど、まぼちゃん、まぼです、まぼちゃんです。よろしくお願いします。イエーイ。そしてギターのフルネームでいいですか。フルネームでいいです。ギターの、はい、カトリマサトさんです。カトリです。よろしくお願いします。カトちゃんって呼んであげてください。何ちゃん。カトちゃんって呼んであげてください。カトちゃん、はい、カトちゃんでいいです。カトちゃん、はい、さっきあの宮田さんに、はい、カトちゃん、あこれプロンプ作ってる時に、はいはいはい、カトちゃんでお願いしますって言ったら、いや宮田さんが、いや宮田レフティーよってなってるからカトリマサトにしようよって言ったのにも関わらず、あフルネームで通そうよって決めたのに、言ったのに今カトちゃん完全に裏切ったなんか俺だけなんかフルネームみたいになっちゃうからバランス取れないから、お前、まま、フルネームしろよって言ったでもやっぱみんなが呼びにくいからカトちゃんって本当にいかつい、怖いカトちゃん結構意外と目優しいですからね。カトちゃんです。確かに目優しい。カトちゃんです。よろしくお願いします。お願いします。っていう感じでね、編成してるんですけども、どうですか時間？いい感じ？もうめちゃめちゃ舞台監督さんが寒そう。早く終われよっていうテンション出してるから、じゃあこのねコートの足印象あるじゃないですか。チェンジしていくからね。まず。あそんなに変わってないって言わないで。こっからだから待ってよ。こっからでこっちも外すでしょ。じゃん。そしてえあさらにまあ結構今のえ待って寒くなったマジで寒くなった足寒いけどさ、でもさ衣装さん作ってくれたしさチェンジした方がいいじゃない。ありがとうありがとうありがとう、優しいね。ちょっと待って、本当にアイドルらしからぬことしていい。鼻水取っていい。声は生きてる？あ、声聞こえる？いや、待って、向こうから見えてる。今はね、ちょっと鼻水取るから。待って。こっから連続で続くから。あとちょっと帽子が緩いから、今帽子も付け替えるから、ちょっと待って。前代未聞？生配信大丈夫かな？
よし、鼻オッケー。あ、すみませんね。ちょっと帽子を刺し、帽子をつけて、あ、いい、あ、いい感じ、いけるいけるいける、はい、オッケーお待たせしました。ここからラストスパートいきます。ちょっと待って待って、水一回飲んどく。皆さん、ラストスパート盛り上がる準備できてますか？
¡Ay,
仕業とあなたと私は聞いていただきました。夜風の仕業もこの夜のね、今ギリ夜っぽい中で歌うのが夢だったので、今日はもう全て叶って本当に大大大ハッピーです。ありがとうございます。ということで、ラグーナミュージックフェスやってきましたけども、本当にこんな1月3日のまずお正月で、しかも寒いし、外で大丈夫かなっていう不安はあったんですけども、こうしてたくさんの方が来てくださって、きっと多分、まあ、地元の方もいらっしゃると思いますし、そうじゃないところから、どこに帰省なのかもよくわかんないもうところで、こうやってたくさんの方に足を運んでいただけて本当に幸せだなと思います。まあ、今年はそうですね、まあ、AKB NGT はもちろんそうですけど、やっぱりソロの活動だったり、こうやってコンサートをたくさんできたらいいなと思っているので、たくさんしたいなと、まあ、そんな中でね、1月はこうやって3日からソロコンサート、しかも初の野外で皆さんと一緒にライブをできて、そして今月末は初の海外で上海でライブを、ありがとうございます、ありがとうございます、2日間やらせていただけることになって、すごくなんかこう皆さんにいいお知らせだったり、こうなんか一緒にこうやって楽しめる年の始まりを迎えられて、すごくなんか分かんないけどいい感じがするので、私も皆さんに楽しんでいただけるような、そして、まあ、いつも言いますけども毎日の日々のね、支えだったり楽しみになるような活動、歌歌っていきたいなと、ステージもずっと立っていきたいなと思いますので、今年も何とぞどうぞ、何とぞどうぞ、合ってる、何とぞどうぞ何とぞどうぞよろしくお願いします。ステージに立ってて、ソロコンサートは皆さんの顔が見えるとすごく安心して、どんどん楽しくなってきて、いつもなんか私すごい自由にやらせてもらえるなと思いながらも、皆さんも楽しんでいただけたら嬉しいなと思うんですけど、楽しんでいただけましたか？今年も一緒に楽しんでくれますか？ありがとうございます。いや最高ありがとうございます。ラスト、おお、正解、確かにラストですけども、最後にね、お正月のいい思い出をラストも全力ぶつけてくれますか？一緒に盛り上がっていきましょう。
エンクルポスターで出し切ってやるぞっていう感じがみんなすごいして最高でした。ありがとうございます。お時間のある方はこの後説明もあるみたいなのでまたそこでお会いしましょう。今年も皆さんどうぞよろしくお願いします。今日は皆さん本当にありがとうございました。ありがとうね。ありがとうございました。後ろの方も本当に気持ちいいのか。ありがとうございます。私もありがとうございました。ありがとうね。今年も頑張りますのでよろしく、何卒どうぞよろしくお願いします。